やはりガーディアン程度の力ではお前らを倒すことはできなかったようだな。エグベルト！だがお前らのおかげで結界が解けたようだ。一応礼を言っておこうか。エグベルト、あなたならばアルハザードの力がどれほど危険なものかわかるはず。力は制御できる。用いる者にそれだけの器があるならばな。力に魅了されたあなたに死と呼ばれるいわれはありません。エグベルトってジェシカ先生の弟子だったの？そうだ。ジェシカ様が転生された後に突然姿を消しちまいやがったがな。私にはお前のように子守りをしている暇などないのだよ。けっ、その嫌味な性格は変わってないみたいだな。今日は誠に愚か者の多い日よ。だがたとえ誰であろうともしかし、まさかあのエグベルトがジェシカの弟子だったとは。まだ私が転生を行う前、彼は私のもとで魔導を学んでいたのです。しかし次第に彼はより強力な魔力を欲するようになりました。そしてベルンハルトを帝王としてレイガルト帝国を築き上げたのです。陛下と私が力を合わせれば国を起こすことぐらいたわいもないことよ。さらに私は今あなたに魔導を教えたことを後悔しています。でもせめて私自身の手であなたのその野望を終わらせてみせます。残念ながらアルハザードの復活を急がねばならぬ。あなたと遊んでいる時間はありませんな。エグベルト、覚悟しなさい。
ジェシカ殿、無駄なあがきはやめることですな。ジェシカ様は俺が守ってみせる。てめえレスターよ、お前にそれだけの力があるのかな。言うじゃねえか。だったら受けてみやがれ。
力を。やるな。だがダークロットは渡さん。お前らがいくら私の邪魔をしようとも